はい、やってきました。あいにくの曇天今年もやってきました。やりますか？はい。シャシャッとやろう、シャシャッと。シャシャッとやっちゃいますか？じゃあ行きましょう。いい？いいの？いいよ。そんなむさ苦しい格好でやるの今日。じゃあやろう。はい。まずはグランドシート。うん。何分で立てれるかな。3分になるね、今年は。何分かな。でもこの間立ってた時はね、早かったよね。お、はいはい、もうポール出してるし。調子いいですか？調子いいですか？よ、立ち上がるかな？さあ立ち上がるか？来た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 。さあもうちょっと。早いママ。早いね。早くなってる。いや、これはいや、これ一人でやってる人いるのかな。いや、どうなんだろうね。これね、前後ろ横がわからないのよ。でもマークついてるやつだ。いや、そうなんだけど。ごめん、ちょっと手伝ってほしいの。あれ、向きさ。向き変える？向き変えるだけ？これ、こっち前になってんだ。あっち側前にしたい。ママ？これはちょっといけるね。一人でやってっていいのかな。無理じゃん。お、かぶってた。いけるか？どうなの？いや、一人でできるわ。できるわ。できる？できる。
くない？あ、合ってる？あ、合ってるか。でどっちだ？は違う。これだ。今までさ、テントかけた中で最短じゃないかな。まあ早いね。今回は早い。そんな格好でやってるからでしょ。まあ動き始めたら熱くなるよ。さっき寒かったからさ、いやこれ通すのが大変だわ。わかんない。え？わかんない。何が？中のポールがわかんない。中のポール。どうやってやったっけ去年。ギブアップ？え？ギブアップ？テント立てれただけでもういいの。中のやつどうやってやるの？斜め？もっと斜め。できた。できた。できた。いいね。雨降ってる？ってなくない？ママの涙だったわ。なんで一人で立てれなかったかな？あ、違う。汗だ汗。汗か。下立ってるもん。一人で立てるったよ。俺手伝ったけど。いや、これだけでしょ。いや手伝ったけど俺。手伝これだけでしったんですけど。ょ。これだけね。今年はね、うん持ち上がるか一人でっていうのも、ね。ああそういうこと？そう。まだペグも打ってないけどとりあえずいいですか？とりあえずいいわ。はい。はい。まあまあ一人でできましたね。どうでしたか？初めてこれやったの。ああそうなの？何？かぶしたの一人で。ああフライシートね。そそうだね。できたわ。できるもんだね。できるっていうとこみんなに。今のところ20分。ああ。これで手こずったからね中の。そうだね。はいどうでしたか？とりあえずね、テント立てるのはめっちゃ早かったでしょ。早かっそれでよかったわ。嬉しいわ。た。満足？満足満足。はい。さあ、もう終わり？もう終わりだよだって。終わり？じゃあ頑張ったねって思う方はチャンネル登録と高評価お願いします。はいお願いしまはい。す。チャンネル登録お願いしまはいす。それではまた次動画でお会いしましょう。バイババイバーイ。イ。はいサムネ。
ちょっと待って、もう一回。これでいい？いいよ。はい、オッケー。